29までです。夕方から始まります。夜もやってますよ。はい。はい。30分でしたよ。もうちょっとしてかけましょうか。そうですね。あと10分。わかりました。ごめんね。はい。はい。仕上げるなんか。じゃあね。だから食べれるけど。うん。
はい、ごちそうさまです。いただきます。